先天性側、つまり生まれつきの背骨の側方曲がりには肋骨異常が深く関わっています。これは成長過程で骨や軟骨が正常に発達しないために起こるもので、肋骨の形成異常が背骨に過剰な負担を与えます。特に肋骨が不規則に成長すると胸郭の形状が歪み、内臓にも影響を及ぼすことがあります。このような状況では呼吸困難や心肺機能の低下が見られることが多く、早期の専門的な診断と治療が重要です。治療方法は進行度や症状により異なり、手術が必要な場合もあります。この重要な情報を理解することで、家族や患者自身が最適なケアを受けるための第一歩となります。